雰囲気のね、うん、あのよくあるじゃん、こうヒーターみたいな、はいはいはい、重なっててね、うん、ああいうのがあって、非常にちょっと 外国人とかも、うん、このオープンスペースで、なんか楽しそうにね、うん、まあ、ほとんどがこう居酒屋みたいな感じだけど、うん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 、なかなかいい感じの、いいですね、そうでしたね、宮下パーク、ぜひ行ってみてくださいね、はい、東京行った際には。エマさんコメントまた来てますね、うん、おっとエマさん切れてますね菅さん完全に国民を舐めてますねそれで何かあれば夜の仕事をしている私たちに責任を押し付けるやり方が一番怒りがこみ上げてきます、うん、そうだよな、確かに、ね、本当に、いやこれはね確かにその仕事やってる人たちは怒り覚えるよ、どこにぶつけていいかわからないっていうかね、そうだよね、うん、菅さんただ単にね自粛してくださいとか言ってても、うん、これで生活してるわけだからさ、うん、そうだよね、生活かかってる人がいるのにさ、自分たちはこういうねやるなってことを自分たちはやる、うん、ダメよね、うん、そこに責任とかねなしつりつけるのもダメだよな、うん、いやーこれね本当に、でも国会議員がさ、うん、ちゃんとやらないと、うん、うーん、来年からどういうふうな、形の経済になっていくのか、もうなんかね夜の仕事が全てなくなるっていうのもね、うん、この仕事、まあ、ビジネスマンとかサラリーマン、仕事の活力っていうのは仕事を終えた後のこの一杯とかさ、うんうんうん、ちょっとやっぱり非現実的なところに行って、うん、ストレス発散して、うん、よしまた仕事頑張ろうかっていう風な、うんうん、この循環があるんだよね、そのサイクル、うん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 、これってとっても大事だからさ、その辺を止めちゃうと、うん、どっかでこの不満がね、うん、爆発しちゃうんだよ、うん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 、やっぱりこの、自粛とかリモートとかそういう風になってから、うん、今年すでにね家庭内でのこの暴力とか、DV はもう過去最高の数字が出てて、うん、相談件数も相当多いみたい。ああ、そうなんだ、うん、これやっぱストレスからなのかな、うん、そうだろうね、うん、こういったところにも飲みにも行けないし、うんうん、もう昔からよく言うじゃん、うん、亭主元気で留守がいいって、うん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 、亭主元気で家にいるから、うん、あそっかそれはな確かになそれで余計なことで喧嘩したりとかさ、うんうん、そういうのが相当あるみたいね、うん、あはい、ありがとうございます。コメント来てますね。何かと私たちの仕事が批判の的になるのは覚悟してますけど、このやり方は誹謗中傷を生むだけです。うん、うん、本当ね、守るべきところをちゃんと守らないとさ、今言ったこの世の中のこのバランスっていうのが本当に崩れてしまうし、うん、まあ、僕も確かに、先週東京行った時に、うん、どうしてもこの夜 の、 会食少人数だったけどね、はい、16日も僕と2人でね、うんうんうん、会食して、うん、17日も2人で、うん、会食、うん、夜はね、で昼も、うん、まあホテルの一室だったけど、うん、まあ 2,3 人ぐらいでね、うん、っていう形だったから、まあ少人数ではあったけどさ、まあ時短は時短だったけど、うん、多少は10時までじゃなくて、うん、ちょっとやっぱりまあ、10時ラストオーダーみたいな感じでね、うん、やっちゃってたりしてたけど、うんうんうん、それでもちょっと物足りなさが感じたよね。そうだよな、時間気にしないでね、ああいうとこってなんか楽しみたいじゃないですか、うん、それがね、なんかいそいそと
だから二次会とかも行く人たちもいないし、うん、あの締めのラーメンとかも行かないし、うん、もうみんないそいそと家に帰るんだけど、うんうん、でそういう家に帰ったらまた家庭内暴力とか、うん、なぜか知らんけど今年離婚件数は少ないらしいんだよね。あ、そうなんだ。これもだから理由はね、うん、多分家庭裁判所に行ったりとか、うん、そういう手続きとか役所行って、うん、なんかこう密っていうか人に会ったりとか、うんうん、そういうあれするじゃん、うん、そういったのも家庭裁判所側も控えてたのかな、なんか、うん、そういうので多分これコロナが収まったら、うん、一気に離婚者バーッと増えるんじゃないかなと思うぐらい、うん、若干落ち着いてきたらもうその現象があるだろうっても言ってましたね。ああそうなんだ、うん、増えたのかなと思ってたら減ってるんだな。まあでも家庭内暴力とかそういったのは増えてるっていうから、うんうんうん、DV とかね、うんうんうん、だから後々その離婚件数も、うんまあ、急激に、うん、増えてくるんじゃないかなと思いますね。うん、一旦、CM、ね入ってからまた後半お届けしたいと思います。はい、おー、エマさん、感染症対策をしてないお店もあるけどしっかり感染症対策をしているお店もありますから、その辺よく考えてから批判してほしいと思います。確かに、うん、僕も行き先で、うん、あ、ここはかなり対策してるなっていうところもあれば全然緩いところもあったりさ、入り口で検温するのは普通じゃん、はいはいはい、全然やらなくて普通に営業してるところもあったから、その仕切りのフィルムとかもないし、うんうん、全く普通、うんうん、一般のそこはねちょっとタッチ飲み屋的な感じのところだったんだけど、うん、もう入り口に消毒のあれを置いてるだけだったから、うんうん、あとはもうほぼなし。へえ、うん、なんかでも珍しいですもん。それで何も東京の話ですよね。そうです。へえ。でも一方ですごい対策してるところもあってさ、ここはちゃんとしてるなとかってあったけど、もう極端だったね。山さん、瀬賀さんにはやるやる詐欺はいらないのでお金を出してって感じです。本当だよ、本当だよ、この番組でも何度か言ったんだけど、うん、この今年のねコロナの影響が全くないところ、うん、公務員さんとかね、うんうん、それ以外にもコロナの影響がないところにまでも一律10万円っていうのを配ったりとかね、うん、やってたんだけど、はい、CM 開けましたね、マイク開けます。はい、どうもリッチ深呼吸をお届けしてます、はい、いやーね、どうしてもコロナの話題に、ね、なってしまいますけど、まあ本当にね、いろんな商売やってる方、うん、大変な思いしてね年末年始をね過ごされると思うんですけど、うんうんうん、まあ東京都はねものすごいお金があるから、うん、東京都の財政ってすごいわけよ。いろんな会社の本社も東京にあるから、はい、法人税やら何やらとかね、うんうん、住民税もうみんな金持ちが多いから、うん、ものすごい財政豊かでやってるから、うんうん、手厚いわけよ、うん、だけどこうやって、まあ、北海道の、ね、エマさんとかもそうだけど、うん、他の地方とかではもう財政なんだからさ、はい、出したくても出せないっていうところもあるし、うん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 、ただこれは国全体がね、うん、こんな状況だから、うん、漏れることなく全国にねやっぱりこう手厚い支援をしてあげないと、うん、本当に大変なことになるから、マジで恐ろしい状況がこれから1月2月3月とね続いていくんで、うん、最初に、まあ、
緊急、ね、あの小口支援とかさ、うん、あのいろんなの ありはしたけど、うん、もうこれほとんどもう配布し終わって、うん、まあ、来年だいたい1年間はあの償還期間があって、うん、その2022年ぐらいから、うん、もう借りた分の支払いが始まるわけよ、うんうんうん、利息はほとんどないと思うんだけど、うん、これってちょっと無理だと思うんだよね。そうだよね。来年もずっとこの状況は続くし、うんうん、ねえ、エマさん、あの雪祭りも中止になったしね、うん、北海道観光やばい状態になるのは目に見えてます、うん、沖縄も観光で持ってるから、うん、沖縄と北海道って本当にね、あの北と南のこの日本でのこの観光で持ってるような、うん、県と道なんだけど、うん、沖縄も本当に国際通りとかも閑散としてて、うん、かなりもう3割近いところがもっとかな、あの店がねシャッター閉まってて、うん、もう廃業に追い込まれてますね、はい、もちろん夜の商売、松山とかも、うん、大打撃だし、うん、いやいや、もうあの本当に、こういう資金もね、底ついてくるし、うん、もうどうすればいいのかっていうことだからさ、うんうん、これは助け合い事業だね、やっぱりね、本当にね、必要なのはね、はい、いやいや、ということでちょっとだけね、アメリカ大統領選挙の、はい、あの、ま、この番組はずっと、もう10月後半ぐらいからね、うんうん、アメリカ大統領選挙のことを番組内でずっとお話ししてきたんですけど、うん、一部の人しかこれはだいたい聞いてないからさ、うんうんうん、日本のメディアでもほとんど言われてないことをこの番組では話してるんで、はい、まあ興味がある人は YouTube で検索して、あの知ってる人は知ってると思うんですけどね、うんうん、まあ、ガナホ・マサコさんがね、マサコさんが、はい、まあ、この番組にも出ていただいたし、うん、僕も友人関係であるんですけど、うん、もう彼女がもう日本全国だけじゃなくてもう世界的にもう有名になりつつあってね、うん、まあ沖縄にいる頃から、うん、日本のジャンヌ・ダルクって言われてて、彼女は、うんうんうん、もう若いで、彼女は23、4歳の頃から僕知ってるから、うん、こんな若くてすごいなと思ってたんだけど、本当すごいですよね、まあ、今27歳かな、うん、ぐらいになったのかな。それで日本の大手メディアは の特派員とかね、うんうん、ワシントンとかいろんなところにメディアの特派員がいるわけよ、うんうん、そういう特派員ですら映像とか現地取材ってほとんど流れてこないんだけど、うん、彼女はもう単独で一人でね、うん、アメリカに、10月ぐらいから乗り込んで、うん、ずっと取材続けてきてて、うん、で YouTube デビューして、今5ヶ月ぐらいかな、うんうん、5ヶ月ぐらい で今日見たら、うん、チャンネル登録者数が、もうすぐ18万人。はあ、すごいね。俺先々週ぐらい15万人超えたって言ったよね、うんうんうん、もうすぐ18万人よ。すごいね。な、え、5、え、5、6、7、8、9、10、11、12、まあ、7ヶ月ぐらいでチャンネル登録者数が18万人だよ。やるね。すごいんだよ。もうね、雅子さんはね、そうだよ、あの人はすごいよ本当に。だって百田さんとかさ、うん、及川さんとか今、うん、YouTube でちょっと話題になってる闇の熊さんとかさ、うん、そういう人たちもみんなガナマサコチャンネル見てね見てねって言ってね、うんうんうん、だってネットとかいろんなそういうニュースでもさ、うん、また聞きみたいな感じじゃん、うんうん、彼女の場合はもう現地の動画とかさ、うん、もう動画じゃなくて動画も編集とかしないで、うんうん、でライブ中継するわけよ、うん、そのまんまライブだよ、うん、さすがだね、生の、うん、でそこで現地の人にインタビューしたりとか、うん、そんな感じでやってるから、うん、これだからすごい見応えがあるし、うんうん、そこには嘘がないからさ、
現地の人の生の声だから、ナミさんですか、うんうん、みたいな感じでね、うん、どういうお仕事してますかみたいな感じ、うんうん、で今回の選挙についてどう思いますかとかさ、うん、生の声だね、生のあのやばい、みんなが求めてることじゃんこれ、うん、だからもうすごい注目されてるわけよ。うーん、じゃあ今はもうまだアメリカに、ずっともうずっと、うん、多分彼女は、1月20日をちゃんと決まるまで見届けて、うんうん、1月いっぱい、もしかしたら2月ぐらいまでずっといる可能性があるね。うん、帰ってきた時にはね、またゲストで出ていただきたいですね。ぜひね、うん、お呼びしたいと思いますんで、はい、いや、なんせね、なんかな、一つのこの、12月8日にね、あの選挙人が決まって、今月の14日にその選挙人の投票が終えて、うん、で明日12月23日に、うん、ペンス副大統領に、うん、その投票の投票のなんていうの、投票用紙をペンス副大統領に提出する日が明日なんだよ。うん、現地の、ね、12月23日、うんうん、まあ、日本時間の明後日なのかな、うん、それで、1月の6日に、その投票結果をペンス副大統領が、開票するのか、はい、で開票しないっていう選択もペンス副大統領にはあるらしいんだよね。ほう、しない、うんうん、開票しませんって言ってやる、うんうん、これも権利も持ってて、うん、で開票したとしても、うん、それは無効ですって言ってね、うんうんうん、承認しない場合もあったり、うんうん、で1月6日にあの上下院議員 の, あの集まりがあって、うん、でそこで、もう下院議員と上院議員が最低1人ずつでもね、うん、まあ、今回の選挙に対しての異議申し立てっていうのを、うん、下院議員1人ではできないわけよ、うんうん、上院議員も1人以上いないといけないわけ、うん、でそれはもう、異議申し立てしますっていう人がもう出てるわけ今実際、うん、だから1月6日にもそれもなるし、はいはい、で、このトランプ大統領は1月6日に今ちょっと集合をかけてるわけ。集合？1月6日大事な日だから皆さん集まってくださいみたいな、だから何かが起こりそうなね、うん、6日？6日までにね、うん、あ、までに、うん、一番近いところでは12月25日クリスマスの日に何かが発令されるかもしれないわけ。うん、大統領令か、うん、もしくは戒厳令とかね、うんうんうん、そういったのが、発令されるかもしれないんだよね、うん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 、だから、もう本当に戒厳令が発令されたら、うん、アメリカ軍が、トップになって、軍事法廷が行われて、うん、でこれまでの不正に関わった人とか、うん、バイデンもう中心としてね、うん、ああいう人たちも、裁かれて刑務所行きみたいな、そういう流れになると僕らがね、理想としてた、ところになるんだけどね。うーん、来年からはいい世の中になってほしいな。だからね、もうエマさんが言う通り、もうね、本当にこれは日本の政治に行ってんのかないつまでも昔のルールが通用すると思わないでっておじさまたちは首に本当よ、もうあのバイデンさんなんか78歳だよ。うん、あ、スピーチ聞いたらボケボケだよあの人、うん、大ボケかましてるからさ、うんうんうん、あんなんが大統領になったらもう最悪だね。うん、まあまあ、やっぱり、形だけのね大統領で、うんうん、結局はカマラ・ハリスにね、多分ね、副大統領候補だから、うんうん、エレベーター、まあ、エスカレーター方式にバイデンが大統領に一応なって、それから大統領を降りたら、うん、自動的にカマラ・ハリスが大統領になるんだけど、うんうん、今ねちょっとおかしいなと思ってるのが、うん、このカマラ・ハリスが、うん、もう
世間的に日本でもアメリカでも、うん、メディアでは、うん、もう次期大統領バイデンさんって言って、うん、ホワイトハウスだっけ、うんうんうん、ホワイトハウスの、あの周りのこのお土産屋さんとかは、うん、次期大統領バイデンとか、うん、カマラ・ハリスのとか、うん、もうお土産グッズがバーンって売られてて、へー、でトランプのはもう隅っこにちょこっとしかないみたい、もうバッジとかそういうのしか残ってないみたい、へー、そういう中だよ、うん、次期副大統領のカマラ・ハリスは、うん、通常だったらもうこの時点でもう人事どんどん配置してるわけ、うんうん、あの大臣が誰だとかね、うん、いろいろやってんだけど、うん、そ、うん、来てたの、うん、メール来てます、あ、メール、ああ、でそういうね、はい、カマラ・ハリスが、うん、実はまだ議員辞めてないわけよ。ん？普通さ、うん、もう世間で見るとね、うん、もう副大統領ってカマラ・ハリス決まってんじゃん、うんうん、通常だったらもう議員辞めてもう準備の段階に入ってるはずなんだけど、うん、この議員辞めてないってことは、うん、カマラ・ハリスはもしかしたらバイデンは失脚して、うん、トランプが再選するんじゃないかって思ってるからこれ議員辞めてないんじゃないかっていう話があるわけよ。普通だったらもうこの時点では、うん、もう議員辞めてるわけよ、うんうんうん、副大統領のもう準備に入ってるわけ、うん、それしてないからさ、うーん、あ、なんかメール切ってますね。 ありがとうございます。メールですね、読みます。はじめまして、先日の土曜の FM 宜野湾忘年会に参加させていただいた千葉県のともさんですねと申します。FM 宜野湾さんには毎朝の毎朝のラジオ体操からお世話になってます。楽しい夜をありがとうございました。先ほど NHK のニュースで妊娠8ヶ月の看護師の方が防護服を脱ぎ着してコロナ陽性者に対応していると知りました。私はただの事務職なのですが、もうこういうニュースを見ると転職しようかなと思います。素人でも雇ってもらえるか分かりませんが、何より医療現場の人たちが受ける差別が意味わかりません。仮に自分が感染したら誰にお世話になると思っているのか、そういう人たちに石をぶつける人種の思考回路が全く理解できません。第三者ながら怒りしかないです。ただ確かに考えてみればインフルエンザで医療崩壊が起きたことないですよね。今までどうしていたんだ。明るい日差しが早く見えるといいのですが、宜野湾市に遊びに行きたいです。ありがとうございます。ありがとうございます。もう多分ね、僕の冒頭のね、うんうん、インフルエンザで既に毎年医療崩壊起きてたはずなんだけど、どうしてかなっていうところの、メールだと思うんですけど、うんうん、まあ本当にね、僕の、甥っ子姪っ子もね、うん、医療従事者でありまして、いろいろ話も聞いてます、うん、はい、だからいろんな情報を知ってるんですけど、はい、ただ必要以上にね、患者ファーストじゃなくて、うん、医療ファーストにならないようにね、うん、ちゃんと患者さんを救えるようなね、うん、形で取ってほしいなっていう、ことも含めて、なんかインフルエンザの対応と、ね、コロナの対応ちょっとわからないなっていうところが、ね、あったんでお話しさせていただいたんですけどね。エマさんもコメントですね。多分先ほどリキさんがバイデンさんボケボケって話した時だと思うんですけど、うん、菅さんもボケボケですしって今日エマさん来るね。来るね。今日いい感じだね。だってこの間のさ、うん、こんな、ね、大変な状況の中に、うんうん、ガースですって出たのが、うん、大炎上したもんな。して俺あの瞬間見てたからさ、うん、ちょっと俺もドン引きしたっていうかさ、うん、そこで苦笑いしながらガースって言うかいみたいな。ウケる。あれね、ちょっと理不尽だよな。うん、今さんも菅さんに激おこみたいです。ガースより2フロアさんとか、2フロアもね、もう2フロアも一緒なんだよね。うん、あの2フロアがいるからもう、いえ
実はね、あの裏情報で、うん、11月の頭から、うん、今現在まで、うん、実は中国人が10万人ぐらい、うん、もう日本に入ってきてるわけ。え、これ2フロアのあれだよ、多分もうあいつらが、あとあのモモモモテギさんとかね、あの辺がもうあの中共と密接だからね。いやもうね、どうしたらいいのかな、もう本当に。もうエマさんもね、激起こして、で12月29日来週がね、うん、この番組のラスト、はい、今年ラストの放送になりますんで、はい、もう残りあと30秒切ってますけど、うん、良いっていうかね、まあ静かながら楽しいクリスマスをね、うん、過ごしてください、はい、で年末年始もね、うん、元気で年越せるように ね、美味しいもん食べよう、体に気をつけて感染しないように、うん、はい、感染させないようにね、もしね、うん、近くにいましたら気をつけて、また元気にねお会いしましょう、ね、ありがとうございます、はい、エマさんもね、また来週、ね、本当ありがとうございます、来てくださいね、はい、それではさよなら、バイバイ、またね、バイバイ、はい、お疲れ様です、お疲れ様でした。